性がプロテインを飲むべき5つの理由についてお話しさせていただきたいと思います。皆さんこんにちは、ビーレジェンド管理栄養士の堀です。本日は女性こそプロテインを飲むべき5つの理由をお話ししていきたいなと思います。ご存知かもしれないんですけれども、プロテインはタンパク質を英語で言っているものになります。プロテインはタンパク質のことを指しています。タンパク質というのは私たちの体のいろいろな部分の材料になっている栄養素です。だいたい体の約2割ぐらいはタンパク質ができているというふうに言われています。なんで女性こそプロテインを飲むべきなのかっていうところをお話ししていきたいと思っています。まず1つ目、これは美肌効果です。タンパク質は綺麗なお肌のための材料になるから、プロテインを飲むと美肌効果が期待できるっていうところが理由の一つです。美肌にいいっていうイメージが持たれているコラーゲンなんかもタンパク質の一種なので、プロテインを飲むことでコラーゲンの生成にも役立って、ピチピチプルプルのお肌を作る上でも役立ってくれます。2つ目は美髪効果です。これもお肌と一緒で、髪の毛も実はタンパク質が材料となっています。個人的なお話なんですけれども、プロテインを飲むようになってから美容院に行った時に髪質を褒められるようになりました。カラーとかパーマとかしても傷みにくくて切れにくい髪の毛を作る上でプロテインが役立ってるかなと思っています。私自身もそこは実感した部分ではあります。3つ目、これはですね、美爪効果ですね。綺麗で丈夫な爪を作る上でタンパク質がとても重要な働きを担っています。爪はお肌とか髪の毛と違って硬いんで、意外かもしれないんですけれども、爪もタンパク質が材料でできている部分になります。女性の方だと普段ネイルされたりだとか、水仕事で爪の痛みとか傷とか薄い爪だったりとか、爪のお悩みをお持ちの方って意外と多いと思うんですけども、タンパク質をしっかり取るっていうところが美しい爪を作る上でも重要となりますので、気になっている方はプロテイン取り入れてみていただけたらいいんじゃないかなと思います。4つ目が痩せやすい体作りです。タンパク質は私たちの体の中の筋肉の材料にもなります。タンパク質が体に十分にない状態だと筋肉になる材料がないので、筋肉の量の維持がしづらくなってしまいます。タンパク質をしっかりとっていると筋肉量の維持に役立ちます。筋肉の量がしっかりあると基礎代謝量が上がりますので、日常的な生活をしているだけで消費されるカロリーが増えることにつながります。代謝が上がることで痩せやすい体作りにつながるっていうところで、女性こそ取っていただきたい理由の4つ目に挙げさせていただきました。5つ目、むくみの改善です。女性なら誰しもむくみに一度は悩んだことあるんじゃないかなと思うんですけども、マッサージだったりそういったことをされている方も多いと思うんですが、実は栄養もすごく深く関わっておりまして、なんでタンパク質がむくみの改善に役立つのかと言いますと、血液の中のアルブミンっていうタンパク質が血管の中の水分の量を調節するような働きを担っています。タンパク質がしっかり体の中にあることで、アルブミンがしっかり働いてくれて、体のいらない水分を排出して必要な水分だけを体に閉じ込めておいてくれるっていうところで、体の中の水分の循環が良くなります。なので結果的にむくみの改善につながります。4つ目にお話しした筋肉っていうところもむくみの改善には実は関わってくるんですけれども、むくみにお悩みの方はぜひ自分のタンパク質摂取量っていうところもちょっと見直してみていただけるといいんじゃないかなと思います。女性こそプロテインを飲むべき5つの理由をお話しさせていただきました。簡単におさらいすると、美肌効果、美髪効果、美爪効果、痩せやすい体作りとむくみの改善、外側からのケアも大事なんですけれども、体の内側のインナーケアっていうところで美容の観点でプロテインをぜひ取り入れてみていただけたらなと思います。プロテインを飲むと筋肉がついてしまうっていうイメージがありがちで、女性からは敬遠されがちなサプリメントではあるんですけれども、こんな嬉しい効果もあるので、プロテインに対するイメージが少しでも変わったら嬉しいなと思います。ではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。